皆さんこんにちは、サコログのサコです。ドジャース球児やってまいりました。今日はね、デーゲームでですね、1時10分から始まるんだけど、そしてね、今日はなんとね、スペシャルな日で、パッパットタパークって言って、ドジャースに今日は犬がいっぱい来る日でございます。私もね、犬飼ってるんで、一緒に連れてきたいなと思ったんだけど、チケット、即完売になりまして、買うことできませんでした。そしてね、今日はね、なんとね、登板が、大谷君2度目の登板になります。すごいね、ロサンゼルス今日は暑くって太陽さんさんとしてるんで、ちょっとやばいかなっていう感じですけど、ちょっといろんなワンちゃんいるんでね、ワンちゃん特集で、いろいろね、動画を撮っていきたいと思います。すごい可愛いの。ワンちゃんたちはホームラン席の方にいっぱいいるんで、皆さんにお見せしたいと思います。それでは行ってみましょう。さあ今日は午後1時10分から試合が始まります。スタジアムには1時間前に着くつもりで出発したんですが、フリーウェイの脇には黒い煙がもくもく。最近ますます物騒なロサンゼルス、こういうのを見るとやっぱりちょっと怖いですよね。そんな煙を横目に渋滞のロサンゼルスをなんとか突破。ようやくたどり着いたドジャースタジアムは相変わらずの人混みで大にぎわいでございました。やっぱりドジャースは大人気です。早速可愛いワンちゃん発見。カーシャの洋服着てる。まずはチケットをスキャンしてからのセキュリティチェックいきますよ。はい、何も持ってないので素通りできます。さあやってきました、ライトフィールドパビリオン。今日は年に一度のワンちゃんと一緒に観戦できる特別な日、パップスインダパーク。ここライトフィールド、いわゆるホームラン席が今日はワンちゃんの専用の観戦エリアになっています。ドジャース仕様のユニフォームやバンダナを身につけた可愛いワンちゃんたちが大集合。犬好きにはたまらない癒しの光景が広がっています。でも今日は真っ昼間のデーゲーム、太陽がカンカン照り、日差しも強くてめっちゃくちゃ暑い。怪我を着ているワンちゃんたちはちょっと過酷なコンディションかもしれません。やっぱりというか当然というか、太陽がガンガン当たる席には誰も座っていません。みんなしっかり日陰に避難中。そりゃそうだよね、今日ばかりは日陰が一番。一緒にやってきたドッグオーナーの皆さんはドジャースタジアムをバックにワンちゃんと写真撮影。そりゃそうですよね、私だって絶対にそうする。そしてふと思ったのが、ワンちゃんのトイレってどうしてるのってこと。でもちゃんとありました、専用のペット用トイレスペース。こういう配慮、さすがドジャース。でも小型犬にはちょうどいいかもだけど、このスペース大型犬にはちょっと狭いかもねえ、ちょっと無理よね。そして見てください、このワンちゃん、洋服だけじゃなくて靴までバッチリ履いている。その靴がまるでクロックス、なんて可愛いの。さてさて、年に一度のワンちゃんデー、めっちゃ人気でチケットはすぐ売り切れちゃうんだけど、みんな実際いくら払ってきているのか気になりません？今年のチケット1枚だいたい$80からで、席によっては$100ぐらいするところもあるみたい。しかもワンちゃん連れてくるなら犬用チケットも必要で、もちろん人と同じ値段だから、$100の席ならワンちゃんにも$100分のチケット代がかかるってことなんです。でも誰でも簡単に連れてこられるわけじゃなくて、チケット買うときに狂犬病ワクチン証明書、ジステンパーパルボウイルスワクチン証明書、そしてボーデテラーワクチン接種証明書、これらをちゃんと提出して同意書にもサインしなきゃいけないんです。そういう手続きをクリアしてからじゃないと一緒に観戦できないんです。それにしても本当にいろんなワンちゃんがいて、手のひらサイズの小さい子からゴールデンリトリバーみたいな大型犬まで勢ぞろい。でもみんな同じ$100かって思うと、まあ人間も同じ料金だから何とも言えないけどね。こちらのワンちゃん、もう全身バッチリドジャース仕様でございました。でこれ私の持論なんですが、やっぱり飼い主さんとワンちゃんってどこかしら似てるんですよね。さあパビリオン席の下にやってきました。やっぱり暑いせいか日陰になってるこの場所にみんな自然と集まっています。というわけでここからはどんなワンちゃんがいるかちょっと見ていきましょう。はい、この子はバセットハウンドかな。長い耳とのんびりした雰囲気、癒されます。面白い。お水、犬用のお水発見。もう入ってないけど、これ何を洗ってんだ。
そうなんです。ここなぜかワンちゃんと一緒に並んでる長い列ができていました。何なんだろうこれ、おやつ、写真スポット、それともサプライズ的な何かがあるのかな。超気になるので見に行ってみました。おっと、列の中になんと私の愛犬と同じ犬種を発見。この子はまだ9ヶ月だって。かわいい。それにしても何に並んでいるのか。写真だ。そうなんです。みんなが並んでいたのは愛犬との記念撮影スポット。そりゃ長蛇の列にもなるわけだ。ドジャースタジオンバックに愛犬と1枚、多分合成かな。これはもう最高の思い出でしょう。はい、そしてこちらはセンターフィールドのど真ん中あたり。ドジャーススタジアムでは普段ここに子どもたちが遊べる遊具があったり、スペクトラムのブースで写真を撮ったりできるエリアなんです。この子はダックスフンドかな。ドジャースというより今日は完全にサマーコーデ。お、この子はパグ。下がもう完全にダダ漏れ状態。マジ至るところにいるよワンちゃん。かわいい。今日はライトフィールドからセンターフィールドまでワンちゃん天国になっていましたけど、もう一つのビッグイベントは大谷くんの2回目のピッチャー登板。これからレフトフィールドのブルペンへ大谷くんを見に行きます。ここら辺の人口密度がやばすぎる。大谷君発見でございます。ブルペンに入る前にレフトフィールドで遠投練習をしている大谷くんを発見。近くで見れて私的にはかなり満足です。はい、今日のゲームは午後1時10分プレイボール。前回の登板ではたった1回しか投げなかったので、正直今日もまた1回で終わっちゃうかもっていう予感は満載でございました。それに今日はワンちゃんの日だから、もしかしてデコピンが始球式に出てくるなんてちょっと期待しちゃったんですが、さすがにピッチャーとして登板する日にはそれはないですよね。ちょっと残念だけど二刀流が見られるこんな贅沢な日は文句なんて言えません。遠投練習を終えた大谷くん、いよいよ次はブルペンで本格的な投げ込みに入りますよ。それにしてもブルペンの前はもう人。やっぱり大谷くんが登場するとなるとすごい人だかりになります。私も負けじと人と人の隙間を縫ってなんとかビデオ撮ってみました。もうね、投げ込むボールの音がズドンって感じでマジ半端ないんです。それにしても大谷くん、一体何球投げるのっていうぐらいブルペンでガンガン投げ込んでいました。私も負けじとひたすらビデオを撮影。なんと5分以上も回しっぱなし。その中から約何分間だけですが投げ込みシーンをお届けしたいと思います。それでは臨場感たっぷりの大谷くん、どうぞご覧ください。球のスピード、フォーム、そしてズバンという音、現地でしか味わえない迫力を少しでも感じられたら嬉しいです。
ブルペンの真後ろまで移動してみました。ちょうどそのタイミングで大谷君の投げ込みも終了。そしていよいよマウンドへ向けて移動するところです。その前にチームのみんなとお決まりのハイタッチ。そしたらなんと、そうなんです。なんと大谷君が投げ込んでいたボールをポーンと客席に向かって投げてくれたんです。私が欲しかったやつ。めっちゃ悲鳴が上がってますが、このまま続けるとかなり長くなりそうなので、とりあえず今回はここまで。後半は別の動画でしっかりお届けしますので、ぜひそちらもチェックしてくださいね。